星空の寓話集をまだ覚えているかしら。今昔の物語が語られ、馴染みがあるのに常に新しさをもたらす。どれも忘れがたい記憶ね。でもどれもただの始まり。物語は出会いや見つかりたものばかりじゃない。喜びと共にある苦難も結末に脚注を添えるわ。まだまだ続く。もしかすると次のページで私が登場するかもね。ピノコニーへようこそ。お名前をお伺いしてもいいかしら。巡回レンジャーヨミだ。